この番組はコナミとご覧のスポンサーの提供でお送りします。私が下界へ。そう、聞こえなかった。しかし、すでに試練はミヒャエルの手により行われているかと。わからぬのか。だから行けと言っているのだ。無意味な作業を重ねることはあまり好まないのですが。確かにお前の出会った人間たちはひどいものであった。それを否定するつもりはない。奴の思考は短絡的だ。試練には様々な切り口が必要だ。そうは思わんか。彼らを知るためにできるだけ多くのデータを取っておきたい。可能であれば現状よりも良いデータを得られることを我々は望んでいる。いいな。は。なぜお前がここに。答えろ、ロッタレース。試練は俺に任されているはずだ。なぜお前が横から首を突っ込む。私だってやりたくない。何？これは決定したことだ。なぜそうなる。あなたが信頼されていないから。貴様、これはあくまで推測だけど、これまでの試練はあなたの意志が介在しているように見える。きっとそれが理由だ。ロッタレースは相手を映し出す鏡のような存在。またアルバローズのように街を一つ消し去ってしまうかもしれない。いずれにせよ、それは彼らの選択次第だ。情報が得られると思っているのか。それ以前の問題でシュート俺は字を読むと眠くなるマロ。あ、いけねえ。でも心配。ん？だってそうでしょ、ジールもクルックも来てくれないなんて。別にミノタウロスと会いたくないってわけじゃない。まだその時じゃない。そう、俺が決めたんだ。クルックは行かせない。二度と来るな。シュウじゃなくても落ち込むわよね。さあ行くわよ。うん、こんなところでぼんやりしてても仕方ない。そんなことをする必要があるんだ。外で食べた方が楽ちんマロ。
文句言わないの。二人にも分けてあげるから。それはそうと、なんで俺たちまで連れ出すマロか。うん、それは僕も気になっていたところだ。そんなの決まってるでしょ。やっぱり。おい、コナ、僕を誰だと思っている。ああ、なんだかお腹痛くなってきたマロ。いいじゃないの、荷物くらい。ノイちゃんのために甘いものもちゃんと作ってあげるからね。ちょっと聞いてるの、二人と。あれ、やられた。でも久しぶりの本格的な買い物、なんか目移りしちゃいそう。何作ろうかな。何を望む？え？力を得て、お前は何を望むか？ズバリ、荷物持ち！荷物持ち？この女、一体何を？すいません、なんか意味わかんないですよね。いや、さっき荷物持ちの二人に逃げられちゃったんで。それじゃあ私はこれで。待て。もう何が何だかさっぱりわかんねえ。本を読んだって何もわかんねえ。っていうか本の読み方すらわからねえ。こんなんじゃどこにいるかわかんねえ。何をしようと。